Maybe, I don't know. Let's check it out inside. Matsuri 今日多分、みんなやってるかな。ちょっと来てみる。We are come inside on the Which country? 国どこ？福島。ああ、福島、日本？ああ、美味しそうみたいな。いや、今私テレビの、ケニアのテレビの後で、はい。ありがとうございます。頑張ってください。ああ、すごいね。これ何ビール？あ、こんにちは。あ、可愛いですね。頑張ってください。何これ？お茶のアイスクリーム？ Ice cream. This one is sudachi, like lime. This one is sweet potato. This one is brown sugar with lotus. ああ、ロータス。ああ、美味しそうね。ありがとうございます。ありがとうございます。アサンテサーナ。こんにちは、商店街です。はい、ありがとうございます。今回これゴミ出すときにこれ貼って出してください。はい、わかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、美味しそう。美味しそうみたいね。でも今まだビデオ撮って後でまた戻る。はい。可愛いみんなね。ありがとうございます。サンテさん。Ah, bonjour. Ça va? Ça va bien? Ça va bien. Et Rahul?
はい